ですね、今日が10月1日の日曜日で、2023年も残り10月、11月、12月で3ヶ月でしょ、うん、まあおそらく去年の今頃と今年の今ね、ほとんどみんな変わってないと思う。1年前の自分と変わったのは多分ね、身長、体重がちょっと増えたぐらいでね、ほとんど変わってないと思うんだけど、やっぱりみんなさ、それぞれ直さないといけない習慣なり、俺もそうだけど性格なりいろいろあると思うんだよね。これ直さないといけないなって新しいことにチャレンジしようとか、そういうことはなかなかないんだけど、それをこの10月の1ヶ月ちょうど30日あるんだけど、30日の挑戦っていう名前でそれぞれチャレンジすること、1つ逆に30日間これをやめますっていうチャレンジ1つ、それをそれぞれ決めて30日間やってみないかっていう提案です。いいよ別に。30日間新しく始める習慣を1つ、逆にやめる習慣を1つ、これをみんなで今決めてそれぞれでいいんだよ。30日間チャレンジしてみよう。でちょうど30日のチャレンジが終わって11月のね頭結果報告、みんなその習慣どう守れたかとか、悪い習慣をやめてこういう変化があったとか、こういう気づきがあったとかいうのを共有していこうっていう。少なからず30日やれば今日の自分よりも11月頭の自分はなんか成長してるでしょ。それをみんなちょっとやろうっていう話です。俺これ昨日もさ、もうクタクタ帰ってきて、ああもうシャワー浴びて寝ようと思って帰ってすぐバッグ置いた瞬間にさ、キヨシが部屋に入ってきて、ヒロト、ヒロト、ヒロトつって、このさ企画絶対面白いと思うんだけどつって、絶対やったらいいと思うつって、俺がでさ疲れた顔で聞いてたら、おい笑えとか言われて、だからそういうとこ直してもらいたい。俺はこれ今回1回目のチャレンジじゃん。ああ、まあ、でこれね言うとね、超難しいんだよ新しい何かを始めるってこと。あと逆に自分の悪い習慣を直すってことはね、めちゃくちゃ難しい。だってそれが簡単にできてるんだったら、みんななんかね新しいことチャレンジして、もっとこれができるようになりました、勉強ができます、あれができますとか、そういう風になってってるはずなんだけど、そうできないんですよやっぱり。なんでそんな顔こもったの。だからまず最初に自分たちで考えて、これだったら30日間そしたらね、これ30日間だけでいい。だからそれを自分たちでちょっと今考えてみてやってみよう。これはね、やることは一つはルーティーンに従うっていうチャレンジ、やめることは YouTube を一切見ない。5つルーティンが決まってて、ステップ1、うん、朝5時半に起きる、これはもう週末のとか関係なし。ステップ2つ目、ベッドメイキングを必ずする、はい、でステップ3、筋トレをする。次4つ目、最低でも1時間勉強をする。最後5つ目、1時間以上読書をする。じゃあ新しくチャレンジすることは何ですか。机の上にペンと手以外も。おいいね、毎日寝る前に机をあの綺麗にしてから寝るにしたらいいじゃないですか。眠れる習慣は？ジュース、アイス、お菓子一切食べないんでね、この30日間。俺はやめることは、あの9時以降にご飯食べない。食べることでカロリーも使うじゃん、ずっと働いてるから。だけどやっぱり9時以降に食べて睡眠の質がちょっと落ちてる。やっぱりまあアスリートだから9時以降は食べない。チャレンジすること、毎日筋トレ、絶対に筋トレをする。筋トレ、はい、みのり。やめることは、間食やめます。みのりちゃんは受験生だし、食べな。確かに、うん、挑戦することは、うん、5時半に起きて朝学校行く前に行ってるから、ね、毎日やばい。ヒロト30日やるのは、朝毎日15分だけ本を読むっていう。やめるのは、コーラを飲むのはやめるっていう。あ、でも今週から読み始めて調子がいいんで。じゃあ水とお茶以外飲まないといけない。そうですね。まあ、そういうことだから、これみんな頑張ろうね、30日間頑張ろう。おー。